すぐだ。この信号を右に曲がればファミリーマートだぜ。左じゃなかった？ああ、そうだったな。はははは。ギャハハ。さあ、愛しのファミチキちゃん、待っててね。流せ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 僕らのファミリー。なんだよおー、やってるやってる。